どうも、ポヤットサーです。入江健です。今回は鹿児島市の人気店薩摩ラーメン屋おこばフレスコジャングルパーク店さんにお邪魔してきましたよ。平川社長ともお会いするのも超久しぶりの中、激うまな一杯をいただいてきましたよ。なお、このチャンネルでは鹿児島のラーメンを中心に毎月不定期に2本の宮崎ラーメンもご紹介していますので、チャンネル登録の方よろしくお願いします。それでは最後までお楽しみください。この動画の提供は、濃厚豚骨食べたい人、入江県もお気に入り、霧島市地域一番超濃厚豚骨の店ラーメン王角の提供でお送りします。入江県ラーメンズクラブおよびこのチャンネルはご覧の各店舗様のご協力によりお送りいたします。いつもご協力ありがとうございます。鹿児島ラーメンナビテレビ公式クラブ会員募集中です。協賛店に行けばトッピングやライスが無料など、何かしらいいことがありますよ。気になる方は公式 LINE にてお問い合わせください。お待ちしてます。薩摩ラーメン屋おこばフレスポジャングルパーク店さん、入江県ラーメンズクラブ協賛店です。クラブメンバー様は何かしらいいことがありますので、ぜひお召し上がりにお出かけください。薩摩ラーメン屋おこばさん、ご協力ありがとうございます。はい、どうも、おやとさです。入江です。いつもありがとうございます。私は今、県道20号線、鹿児島市臼杵あたりを走行中です。私が今向かっているのは鹿児島市与次郎にありますフレスポジャングルパークにあります、おこばさん、薩摩ラーメンおこばさんですね、のフレスポパーク店に行こうと思って向かっています。おこばさんね、一番本当に2019年の時に初めて行ったのが天文館店で、そこでね、社長さんと初めてお会いして、めちゃくちゃ気さくで応援してくださる方でした。それから、社長さんがこちらのフレスポの方に移って、お弟子さんにね、天文館店の方を譲って、お弟子さんが今天文館店やられているということなんですけども、つい先日ですね、ちょっと、まあ、あんまり良くないニュースなんですけども、天文館の方でちょっとぼや騒ぎがあったということで、めちゃめちゃ心配してます。まあ、ていうか、このぼや騒ぎがあったから行くっていうわけじゃないんですけど、もうそもそもね、もう行くっていうその計画は立ててまして、今日この撮影のちょっと与次郎の方でも用事があったんで、行ったことないんで、フレスポジャングルパークの、おこばさんですね、ぜひ行ってみようってずっと、先月ぐらいから思っていたところです。でも、まあ天文館展ね、めちゃめちゃ心配になりますよね。お弟子さんの方も、社長さんの方も無事であったかどうかっていうのも気になるし、その辺の、復活の話もできたらなと思って向かってます。で、撮影アポイントの方なんですよ、もらってなくてですね、突撃なんですけど、まあダメだったらいろいろ考えていくしかないと思うんですけども、さあ、どんなラーメンであるかね、楽しみにしながら気をつけて行ってきます。鹿児島市電新田八幡電停から徒歩15分くらいのとこにあります鹿児島市与次郎ジャングルパーク与次郎店内にあります薩摩ラーメン屋おこばフレスポジャングルパーク店さんにお邪魔します。こちらがおこばフレスポ
レスポジャングルパーク店さんの発見記になります。定食もあったりと、なんか天文館店と違うメニューも結構ありますね。今回この中から小葉ラーメンをプッシュしました。しばらく待っていると着丼です。いただきます。ということで、おこばラーメンお久しぶり。まずはスープから。うわー、このスープやっぱりうまい。濃厚で深みのあるコクと奥行きのあるうまさ。スープのベースは豚骨は豚頭、しっかりアクを取りながら炊き上げるスープ。そこに都城産の醤油ベースの秘伝の返しを配合。濃厚な豚骨のうまみと返しのバランスのいい、めちゃくちゃうまいスープ。そんなうまいスープからリフトアップしてきた麺は自家製中細ストレート麺。この麺うまい。卵が入ってない麺、スクエア形状で表面はつるっとしています。しっかりとしたコシにパッツン食感。麺自体が持つ小麦の風味が豊かで、麺とスープとの相性がよく、しっかりスープを持ち上げ口まで運ぶと、麺の小麦の風味とともに濃厚なスープのうまみが口の中に広がります。そんなうまい麺を追っかけるように再度スープを捨てき、この薩摩ラーメン屋大小葉さんのおこばラーメンのスープめちゃくちゃうまいよねっていうことを再確認した。あとははい、チャーシュー一口でパクリといただけば、このチャーシューめちゃうま。肉質と脂身のバランスのいい柔らか食感で、脂身はトロトロだが脂っこさがない。そしてそんなうまいチャーシューと麺を箸で一緒にキャッチして口の中に放り込むと、チャーシューの旨味、麺の旨味、そしてもやしのちょうどいい湯がき加減、きくらげのコリコリ感が三味一体となって、これがうまい。てなわけで、中盤に差し掛かって、このおこばさんのうまい一杯に没入しながら、じゃんじゃんずるずる麺をすすれば、中盤はさらにスパークしていき、最後の一口の麺をすすり、最後はスープにしっかり浸したこちらの味玉を食らっていきます。一口でパクリといただけば、この味玉めちゃくちゃうまい。半熟味がちょうどよく、黄身がトロトロあふれるタイプ。ってなわけでスープを飲み干していきましょう。そんな薩摩ラーメン屋おこばフレスポジャングルパーク店さんのお店の詳しい情報は動画下の概要欄にありますので、ぜひともチェックしてくださいね。そして動画の評価ボタンよろしくお願いします。鹿児島と宮崎のラーメン情報を知りたい方はチャンネル登録をお忘れなく。今回も会員完食です。お店で提供する料理はすべて手作り。手間暇を惜しまず調理し、お客様に安心安全で美味しく食べていただきたいとのこと。天文館店のぼや騒ぎの件に関しては、怪我人などはいなかったそうです。ご心配をおかけしてすいませんとのこと。ぼや騒ぎの翌日には営業を再開しているので、天文館店にも足をお運びくださいとのことでした。わっぜ、うまかったです。美味しかった。ごちそうさまでした。はい、ありがとうございます。あ、都の城の、そうですね、都の城のお店も結構今回ってるんで、見てください。はい、はい、そうです。はい、え、そうなんですか。そうなんですね。はい、ありがとうございました。お疲れ様でした。よっしゃー、うまかった。はい、ということで、薩摩ラーメンおこばフレスポジャングルパーク店に来ました。いや、うまかったですね。平川社長とも本当に久しぶりにお会いして、で、この間のね
天文館展の火事の件も本当になんかみんな無事で、そして最小限に終わったということで本当安心しました。食べたラーメンの方もね、すごく濃厚で、そしてコク深い旨味たっぷりのスープに、自家製麺もねパッツリしたコシのある麺、それに合わせたね、後で仕上げに食べた味玉もねとろっとしてめちゃくちゃうまかったです。チャーシューもね、肉質と脂身のバランスが良くて、そして柔らかくてね、すごく美味しいチャーシューでした。鹿児島市与次郎ジャングルパークにね来られた際は、こちらの薩摩ラーメンおこばさん食べに来ていただければなと思います。それではまたね。